ほら、トゥドベンハルミです。火曜日のリスニングのレッスンで、ドラマを扱ってるんですけど、ブラジルのね、ネットフリックスのドラマを使ってリスニングとスピーキングの練習もしてるんだけど、私ね、演技力の高い人って語学力も高いなって思うんですよね。やっぱ語学力ってある程度演技なところがあって、特に最初のうちはちょっと恥ずかしいって思ったりしますよね。だって日本人の振る舞いと英語喋るアメリカ人とかヨーロッパの人とかと、まあ、ブラジル人、ポルトガル語の喋る人たちのこの振る舞いって違いますよね。ジェスチャーだったり。私もそういうのもすごく大事ですよって言うんだけど、それには本当に意味があって、やっぱ、まあそれは文化とかそういう話にもつながってくるんだけど、やっぱ形から入る。この形っていうのもすごい大事。大事大事。ものすごく大事。やっぱ日本語を喋るときには、それにふさわしい振る舞い、表情だったり、話し方、声のトーンだったり、そういうのがあると思うし、英語を喋るときにはこういう喋り方、ポルトガル語を喋るときにはこういうのっていうのがやっぱそれぞれあるんですよね。だからそれをいかにキャッチしてコピーできるか、もう演技ですよね、それ。だからやっぱり、例えば俳優さんとか見てても、演技力ある人って、やっぱ語学も上手な感じしませんか？その人が本当に演技を離れたところで喋れるかどうかはそこはわからないけど、でも、例えば、この人こんなに英語できたんだって、なんかドラマの中でペラペラペラって喋ってたり。まあでも実際には英語別に全然できなかったりとか、その場だけのこともあるだろうし、実際にもうちょっと訓練してある程度喋れるところまで行ける人もいるだろうし、その人次第だけど、やっぱり演技を上手にできる人は語学とかの習得も早いと思う。やっぱ真似する力がすごい。それは音楽の世界でもそうで、全然言葉ができなくっても、ミュージシャンとしての力が高い人っていうのは、ボーカルの人で言うと、やっぱその国の言葉で英語で歌ったりポルトガル語で歌ったりするのもやっぱり上手だと思う。やっぱそれは耳がいいし、真似る力っていうのを吸収して、それをアウトプットする力に長けてるし、でもそれって私たちも真似できることで、簡単に真似できますよ。とりあえず、ブラジル人がなんか話す時のこの雰囲気ですよ。ジェスチャーにしてもそう、表情もそうだし、言い方ですよ。イントネーションとかも、とりあえず真似ればいいんです。真似です。そういうのをちょっと恥ずかしいって思うのはもちろん仕方がないけど、そこをね、一個壁を越えられると早いですよ。絶対に早いです。まあこれは絶対的なことじゃない。もちろん。なんか別にコメディアンみたいに面白おかしくすることないし、人それぞれのもちろん性格もあるし、必ずしもそうしなきゃいけないっていうわけじゃないけど、まあ一つの参考にしてみてください。例えば、まあ演技っていうとなんかちょっと大げさというか、イメージつきづらいかもしれないけど、表情一つ、トーンとかね。例えば、ああ、今日雨降らなかったら公園行けたのに、みたいな。こんな文章を言うときに、何々できたのにっていうときって、まあ大体残念そうな感じで言いますよね。ああ、今日、雨じゃなかったら公園行けたのにな、みたいな。これを例えば、あんまりなんかこう感情入ってなくて、あ、今日雨じゃなかったら公園行けたのにって言われてもなんとなくこう伝わってこなくないですか？どうですか？やっぱなんか表情とかも、あ、行けたのに、みたいな。ブルーノがね、よく日本語を聞いててこう言うのは、日本語のあーとか、とか、なんて言うんですか？合いの手、感動詞っていうのが、こういうのが面白いって。ね、一つのあーとかとかいうのも言い方によってね、とか、あーとか、なんか、この声のトーンによっていろんなこう意味があるよね、みたいな。なかなか観察力鋭いですよね。確かにそうです。そういうのってものすごく大事なので、ポルトガル語を勉強してる皆さん、ぜひブラジル人がどんな風にポルトガル語を喋ってるのか、そういうのを観察して、ただね、言葉を文字として覚えるんじゃなくて、それをどういう風に、どんなメロディーで歌っているのかっていうのをちょっと真似していくと面白いと思います。それに伝わりやすくなるし、メリットがたくさんあるので、ぜひぜひ参考にして真似してみてください。はい、というわけで今日の動画はここまでです。インターンはテープロスのビージョチョチョベージョ。Thank you.